ちは。じゃあ、最初の動画がちょっと面白くなかったっていうんで、真面目すぎちゃいましたか。真面目すぎて、はい、いやもう数多くあんのよ、現役時代のこと話すと。もうお互いに、俺がこの前に灰皿ガム手で貼られて、もうバカですよ、踊らされたっていう。何してたんだ。酔っ払ってじゃない。酔っ払ってじゃない。違う違う。秋田で何回も出ましたんだよ。次の日 100% って。100% 100% で。いや、高さん大丈夫だからやりましょうみたいな。はい、裸になってとか言って、ガム手貼られて、ここに。はい、灰皿貼られて、女は踊ってて。ほんで次の日朝起きたら、晴れてた。天気予報大嘘だよ。抑えじゃない。はい、勝地試合しか出ないからさ、はい、そのままベッドでこうやって寝てる。ユータさん頑張ったよ。ユータさん晴れたまま行ったんですか。いやこれは外すでしょ。金カップだもんね。金カップ。変えてな。その時調子良かったですか。え、その時良かったですか。調子いいわけないだろ。試合はその時ね、野村が投げて、なんかノーヒットノーランかな。俺投げたんじゃないの。いや投げたよ。投げたよね。投げた。投げて抑えてくれた。すごい。言いに行ったよ。ダメ、打たすなよ、絶対。じゃあ、わかりました。おかしいんですよ。ファースト守った時の、でもファーストダウンちっちゃいでしょ。はい。ね、ほんとそうね。俺もちっちゃいと思ってたよ。でしょ。で、牽制投げると投げてくんなって言うんですよ。お前、球速いから嫌だから投げんなよ。そんなこと言ってたんですけど。違う。球速いんだ。でね、最初サードをクビになって走ったんですよ。でサードゴロやった時ももうね、取った後ね、どう走ってくんのよ、一塁の方まで。投げた時にはマウンドの横にいるからね。そんなに助走取って。そう。いやそれで悩んだんだって。そういうこともあってクビになったんだよ。でファースト行って、はい、そしたらあんまりゆっくりは牽制できないわけ、うん、わーっと、うん、ピュッと投げてくるわけ。で持ってからそうなるから、ちょっとやめろと。投げるな禁止やん。牽制禁止とか。まあそういうことも減って、いろんなことがあったよ。隣同士の部屋でね、なんか変な音が聞こえると。どちらからですか。お互いに。遠征先でですか。若い頃だよ。だから失敗するんだよ。そうだね。え、何？お互いな。まあまあ、そういうこともありながら、僕ね、ドラフトの時ね、契約するじゃないですか。ドラフト1位で入らせてもらったんですけど、対応フェルス契約するときにこの人が婚約破棄しようって、はい、で、したときに俺言われたんだもん、はい、その和光さんに豊かが婚約破棄しやがってって。俺の契約のときだよ。そうで、なんか 4% 評価が下がったときですね。そう婚約あるダウンテージ。ダウンテージもっと下げていいよ。人の子ですね、ねちゃんと契約するときに何に婚約してんだ。いや、いろいろあったな、本当に。いろいろ悪さもやり、一緒に遊んで。なんで怒られたんですか、それは。それはね、ちょっと先輩だからね。一応じゃないけど、先輩だから。一応こう、ガールズバーとかやったときに人に任してた。いや、本当にさ、行け行けって言うから、で、いろんな札幌、僕札幌行くんで、今の関係で行くんで、紹介したんですよ。知ったらめちゃくちゃ金取られて、ぼったくり。ぼったくりじゃないか。俺も聞いた時ぼったくりかなと思ったぐらい。本当見たことないようなシャンパン飲んでるのに、で銘柄で分かるシャンパンだったらいいけど、どこのシャンパンだこれっていうの飲んで、あとキッチョンもらって40万取られて、なかなか俺銀座のクラブかと思った。本当に、いや銀座のクラブより高い。高い。そういうこと。それで俺の場合、行けよ行けよってみんなに言うから、俺はあれバーじゃなかったんだね。ちょっとなんかクラブみたいな。いや違うっしょ。いやちょっとおばちゃんしかいないじゃん。いやそりゃそう、おばちゃんしかいない。おばちゃんしかいない。まあ最初やった時、それは俺も騙されて失敗して、金取られて。何やった。みんな宣伝してるから、いややめとけよ、そこぼったくりだから。そうやめろっつって言って、みんなにすぐやめた。だからお客さん来なくなって。まあね、次はまあうまくいったんだけど、だけどまあもうそういうことから足は洗いなさいということで洗う。まあいろんなことをやるよね。でもまあ当たったね。すごい。まあ頑張って戻ってます。もう種馬じゃない。そうですね。チュブラブランだっけ。チュバルブランだ。チュバルブランだ。何だか間違えてない。フランス語みたいになってるけど、もう種馬になるよ。でも有馬は無事に走ってほしいよな。そうですね、有馬は無事に走ってもらうように。いやもう最下位でもいいから。それはないです。
いや、それはないけど普通に走りゃ。普通にどう。いや、でも骨折なんて言ったらもう目も当てられないじゃん、ここまでって。そうですね、でもまあそこまで。もういいんじゃないか、さなくて。いやいや、やっぱ最後は。でもドキドキしない、もうここまで来て最後の馬が走るって。大丈夫ですか。あ、そう。まあ、丈夫だっていう、ね。まあ、丈夫ですから、はい。馬だけで。馬だけで一体何回ぐらい、ね、人生できちゃうんだろうぐらい。僕でも本当に野球引退して趣味多趣味なんで僕、はい、だからすごい今楽しんでますね。じゃあ馬もそうですし、釣り、あ、釣りも今釣りがすごいですね。あ、そうなんですか。はい、釣りばっかり行ってます。もう海ごと釣るんじゃないかなっていうような勢いだから。いや本当に、本当そうなんですか、はい、だから今ゴルフがちょっとやらなくなってますからね。あ、やらないの。いや、やってます、たまにやりますけど釣りの方がメイン。じゃ暇な日ってないですよね。もう海で買ったな。じゃあそれはお金かかるからやらないです。買うだろう。せいや、行かないです。それは釣り弁乗ってる方がいいです。本当に釣り弁乗ってる方がいいです。なんか自分のクルーザーかなんか買うじゃない。しないしないしない、絶対しない。いやいや、シュバルブランが金をなくなったら。いやいやいや、それは買えるよね。まあ買えるよな。買えるけど買わない。買わないです。すごい堅実ですね。それはやっぱり奥さん怖いんで。いやでもさ、ベンツのいいの乗ってきたんだよね。はい、あのいつですかそれは。いや、もっと前ね。はい、あれ誰だっけ、ヒンバ。ビブロス違う。ビルシーナ、うん、ビルシーナに買ってもらったとか、ね、そうそうそう。乗ってくるんだ。買ったからね。すごいよね、G1 取ったもんな、最後の。はい、いや、ずっと2着が続いててさ、はい、最後に買った、うん。すごいですね。すごいよ。でも、すごい儲かったでしょ。いや、金のことじゃなくて、いや、でもいろんな自分ができないことで、まあ、それでいろんな知り合いができたんで、やっぱりああいうまだ全然野球の世界では会えないような方とかいっぱいいるんで、そういう方とそんなの楽しいよね、うん、そういう人のいろんな話を聞いたりするのも勉強だし、世界が広がるよね。違いますね、はい、だからもう全然違うよね、話がね。決して僕馬の世界に行ってるわけじゃなくて、野球の世界もちゃんとやってますからね、最初ね。いや、それは知ってるよ、はい。あんまり長いと最後飽きちゃうから。いやでもさ、でもやっぱりこう今ここはカズ君が主催する野球のね、はい、野球教室に来てるんだけども、やっぱ野球も沖縄行ったりとかいろいろ行って、はい、そうですね。ね、はい、あれやってるよね、はい、活動を、はい。でもそういうのは表だってバーンとあんまりさ派手にやんないところがいいよね。あんまり目立ちたくないです。ほら目立つと叩かれるから。いやでもただでさえ目立ってるけど叩かれちゃうから。叩かれる、だってもううるさいじゃないですか今ネットとかで、なんか SNS とかできてるんですよ。うん、頼むからね、これ見てる方いたら面と向かって言ってみてください。でも私佐々木さんにずっと聞きたいことがあって、生まれ変わっても野球をやりたいです。やりません。ああ、やらないですか。しんどいもん。騎手はやらないよね。ああ大変ですね。でかすぎて今骨折しちゃう。でも野球やるとしたら僕野球を教えたい方ですね。高級軍監督とやりたいですね。あ、ダメだ、今いろいろうるさいから。俺みたいな性格やったら絶対すぐパワハラだ。コンプラが厳しいですもんね。そうですよ。そうですね。何しよう。 YouTuber だな。 YouTuber もね、うん、責任が出てくる言葉に。でやっぱこう YouTuber も人脈だなと思うところがあって、やっぱカズ君とか出てくると嬉しいじゃん。嬉しいですよね。ね、原監督だとか林家だとかさ、うん、まあ、そういうところがね、出てくる。だってまさか俺断ってたのに、なんか勝手にこうカメラ回されてるんだよ。いや違う違う違う。だって10万いったら出てあげるねって言われてたから。だってまさか行くと思わないじゃん。おいおい頑張ってたじゃん。じゃあもう行っちゃった時、あれなんでだろうみたいな。そうそう、ずっと断ってたんだけど、まさか今日来ると思わなかった。不思議だったね。はい、そうですね。いやなんか今度飲みながらとかやっていただきたいです。はい、いや今度やろうね。サックバランに。わかりました。いや本当ちょっと今日真面目すぎるもん。もっとなんか、まあそうだな、うん、もうちょっと砕けてもいいよな、うんうん、まあでも砕けられないよなかなか。今何人でしたっけ。今16万人。16万人、うん、じゃあ22万人あ背番号ね、はい、したら22が好きだね、はい、したら出ますわ、はい、でも佐々木ってさこだわりがあって、ね、22とかウニ点々、はい、これを馬に絶対入れるとかさ、はい、そしたら、はい、走るとか、はい、そういうことがね、まあ、彼のジンクスの中であるわけ。あ、そういうのやっぱり大事に、うん、やっぱりね、はい、勝負師っていうのは、うん、やっぱそういうこだわりを持つよね。そうですね、みんなね、はい、うん、まあ、じゃあ22万人で、はいはい、次は食事しながらで。わかりました。よろしくお願いします。はい、今日は真面目な話でした。はい、ありがとうございます。